ビーチでぶっといロープを、大型船のよく岸壁につける時のロープですね。結構長い、落ちてたんでこれをもらって、どうしようかね、いろいろブランコでも作りますかね。もしくは境界線にこれをロープを、結構長そうだからこれ貼っとこうかなということで、どれぐらい太いかと言いますとですね、そうですね、僕の腕の太さぐらいありますので、これで結構太いというのがわかると思います。よいしょ。なかなかいい漂流物が拾えたので、
なんかね、なんか作ります。この竹はなんだろうね、椅子でも作りますか。まあちょっとね、楽しみということで。このしいたけが、150円150円でね売ってたんで、農家直売ってやつですね。本当はねガスコンロでやろうかなと思ったんだけど、めんどくせえからなと思って、でもやっぱり炭火にしたいなっていうことで、今急遽炭火を作っております。
て